なんかあれなのね。目の周りが黒いからだね。そうパンダがあるからね。いけた。上向いてごらん。そう上向いてごらん。そう上向いて横向いてごらん。下向かない。猫は上向いても可愛いのよ。ね、逃げよう。ね。すごいね、足がさ、真っ黒なのね。T シャツ着てるようで T しょ。シャツ着てるよね。若い人みたいな、模章じゃないけどさ。もうちょっとパチってね、お目がね、優しくなるって言うんだけどね。なんでですかね。やっぱり目の周りがあれだからね。あ、でもこの辺の